Yeah.
야, 승훈아!
一体前の本当に忙しい時期に自分とのシングルマッチ受けていただいて本当にありがとうございました。サラさんには本当一緒に練習付き合ってもらったり自分を教えてもらったり、サラさんのことだから多分忘れてると思うんですけど、サラさんは僕が阿佐ヶ谷バッツドーナツに出た時のことを覚えてますか？覚えてますか？覚えてないかな。やっぱりそうだと思います。でも阿佐ヶ谷バトラツ終わった時のお客さんの前で僕に向かって、こいつは最近一緒に練習してる俺たちの仲間だってでっかい声で紹介してくれたんですよ。フリーだったこの俺にはすごく嬉しかったです。本当にありがとうございました。と思ったんですけど、ちょっと待ってください。それでは皆さん、スパークが何か1、2分の間にすごく面白いものを持ってきてくれると思うので、みんなで歌いながら待ってましょう。それでは鉄のアートを歌いましょう。はい、行きます。はい、空を越えてラララ広島かなか、はい、行くぞスパーク。意外に普通の方だぞ。おい、歌って普通だぞ。おい、なんかもっと容量よくできないのか。おい、すいません、なんか本当は天下とかそういうものの方が良かったと思うんですけど、でも最後ぐらいちょっと真面目に僕の感謝の気持ちを込めてみました。すいません、笑ってください。スパーク、まだちょっと遠慮してたろ。全然俺は大丈夫だから、首とか大丈夫だから、もっと来ていいっすよ、ね、次回はないよ、おい。ねえ、本当にもう控室で、ね、対戦相手に怒られるぐらいがちょうどいいから、俺もね、この前ね、控室で、怒られたから、やりすぎて、ね、引退前に怒られるってなかなかないよ。そのぐらいがちょうどいいと俺は思います。ねえ、スパック、はい、歌おうか。吉川浩司、吉川浩司歌うの？スパックの得意、吉川浩司すいません、スパーク青木で Be My Baby を歌います。